うん。今度弓鶴エレオノーラとドラマで共演することになったのだ。彼女が稽古を提案してきたから付き合ってやっているのだが。一体どうして？弓鶴エレオノーラが未熟だからだ。確かに社からしたらそうかもしれないけど、あなたはそもそも合わせようとしないで突っ走ってるだけじゃない。当然だ。なぜ他人に合わせる必要？大ありよ。作品は一人です。たびたび聞くその言葉。調和など凡人が馴れ合いを肯定するために生み出した都合の。ほんと頑固。所詮人は個人に過ぎない。たとえ複数で作っていようと、個人が最善を尽くせば最高のものができるはずだ。俺はこれまでそうだ。仲間という可能性に欠けるんだろ。何？ヤシロは仲間になるって決めた時にそう言った。歩み寄ってみれば他のやり方だって見つかるかもしれない。ヤシロは自分の完璧さから出てきてない気がするんだ。でもそれってヤシロの可能性も。わかった。ならばやりたい。ヤシロ。ただし、やると決めたからには稽古といえど本気でやるぞ。え？準備を整えておけ。イドラスピアに向かう。青い月、お前。助かったわ、イツキ。大したことはしてないよ。ただ、思った。でもあなたの言う通りよ。ヤシロもせっかく仲間になったんだから。そうだね。それじゃあ、私も行くわ。イドラスフィアに行くみたいだし、準備しとかな。ああ、後でな。この辺りだ。ちょっと何なのよ。ここが何だっていうの。わめくな。今にわかる。ここでなら今の俺と弓鶴エレオノーラに最適な稽古を。だからってイドラスフィアに来ちゃうなんて。常に自分に厳しくあれ。唯一のな。ヤシロ。いいわ、絶対に暗い。俺を構えろ、イツキ。以前見かけた時に当たりをつけておいた。こいつなら相手としては。さあ
稽古を再開するぞ。え？二人の息を合わせるのだろう。ならば俺と弓鶴エレオノーラのセッションで。行くぞ、弓鶴エレオノーラ。任せろ。行くわよ。カルネージフォーム。俺の剣で見せてやるぞ。絶対に負けられない。一か八かでこの間合いなら俺の前に立ちふさがる。こっちよ。かわせると思うな。親玉登場ね。やるだけやってみる。この一射に全てを込める。一緒に行こう、クロム。おう。やるだけやってみる。やるだけやってみる。この一射に全てを込める。バズッと命中。さて、どう戦う。案ずるな、策は。いい感じ。終わりにしてどうさもない。連携、行くわよ。こんなもんでしょ。俺の番か。わかんないわよ。見切った。やった。さて、はじめするエレオノーラ。それではダメだね。敵をよく観察しろ。わかってる。3。どうするエリー。考え中。承知。ビオール、外すんじゃないわ。狙い通り。ついてこい。決まった。俺に任せて。ところで、さっきは助かったぜ。セッションいけるわ。ここは俺の間合いだ。見抜けないと思っとけ。そんなもんでしょ。ビオール、大丈夫。もちろんだと。ファンタスティック必殺必中。いっけ。俺の後に続け。しまった。俺に任せて。これだ。それで行きたまえ。遅い。ついてこれる。ラスト。これで俺の目的に一歩近づく。
俺の技、今の樹なら使いこなせる。より貴族的なこの力で華麗なる戦いを。我が力受け取れ。いいか、やったね、ヤシロ。どうしたの？互いの呼吸が一つになった時、演者個人ではなく、これが調和の力か。これが、この間礼を言うぞ。そして二人とも息ぴったりだったよ。どうぞな。どうした？ヤシロって、新しいレディパフォこれでいいかな。それじゃあユニティ、まだまだ通過点。完璧さから出てこない。だが葵何がだ。これからのお前の可能性がどの。ああ、お前はその様を俺アリーナ、それとも二階席。まあどこでも構わん。しっかりと。ヤシロ、互いに言葉が足りないゆえに困難、今がその時だ。
母船が迎えに来たみたいだ。待って、かぐや君。あなた、私のことを守ってくれていたのに、ずっと疑ってて。だからその…ごめんなさい。お別れの言葉が謝罪なんて悲しすぎるよ。別の言葉がいいな。じゃあ、ありがとう、かぐや君。月を見るときは、僕のことを思い出してほしい。僕はそこにいるから。じゃあね、かわいい探偵さん。じゃあね、不思議な宇宙人くん。かぐや君が探偵で宇宙人だ。いやー、さすがにこの展開は読めなかったぜ。季節どうよ、なかなか。お見それいたしました。まあ、かくいう私も挿入歌もすっごいいい雰囲気出してるし。ヒゲすることはない。お前の演技、この挿入歌も謝罪しよう。調和とは決して馴れ合いなどではなく。あなたのこと勝手に格上だと思って卑屈になってたと。ヤシロって口下手だけど意外といいやつだったんだね。そうだな。だからちゃんと。何？お前の演技にはまだまだ荒が多い。動きに無駄がある。役をオーバーに作るのも。ああ！やっぱさっきのセリフ取り消し。もうちょっと空気読みなさいよ。タイミング選びなさいよ、バカ。なぜだ。なぜだろう。俺にもわか。これはところで青い月、お前の言葉はなぜか俺の。そんな大げさな。レッスン場の時もそうだ。この俺に面と向かってあんな言葉を言ったのは。あの時はつい生意気だったよな。いや、そのおかげで俺は一人では。礼を言う青い月。